串に刺してどうするんです？何？最高の大トロを串焼きにして、それを塩だけで。でも温かく大トロの脂肪が柔らかくなって、舌触りは滑らかだし、その甘みが膨らんで、はあ、これはなんと贅沢な。チリソース、塩が一番うまい。